今年の戦い、僕たちは誰についていけばいい、どの馬を信じればいい。鹿さんさんの府中競馬場、メインは第66回安田記念 G1、 ご覧の12頭です。なおルメール騎手負傷のため、ヒエロは内田博騎手に乗り換わっています。さあ、それでは放送席ご紹介しましょう。元ジョッキーの佐藤哲夫さん、そして競馬エイト松本博さんです。お二方よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、哲夫さん、はい、なんといってもモーリス G1 5連勝なるか、ね、大注目ですね。はい、まあ、強い競馬をずっと続けているので、まあ、ここでも、はい、そういう競馬見せてほしいなと思います。そうですね、やはりこのモーリス、そして海外で試合を取ったドバイで勝ったリアルスティール、どうでしょう広瀬さん、はい、二強ムードというふうな見方でよろしいでしょうか。いや、僕はそうは思いますけどね。そうですか、はいはい、今年はトースプロ少ないんですけども、本当にこう実績のある馬が揃いまして、はい、まあ、副兵の中でもね、ダノンシャープとプラリントは安田記念構想実績もありますし、あるいは東京コース得意のスラボニータ、ね、この辺も今回チャンスはあると思いますね。メンバー主役候補たちが揃っています。さあ、それでは安田記念スタート地点には福原直樹でアナウンサーです。福原さん、お願いします。はい、こちら日が差してきました。しかし芝コースの上に立ってますとですね、非常に湿気を帯びたそんな空気を感じます。一番人気のモーリスなんですが、まあ、普段見ていても筋骨隆々としたそのボリュームに目を奪われるんですが、やはりという馬体キープできていますね。そんな印象です。それから対比所からここまでいろいろな向きで馬体を見ることになるんですが、相変わらずイスラボニータの柔らかさというのが目につきました。それから古豪8歳になってますけど、ダノンシャーク発汗もありますが、腰の張り当たりはさすが G1 ウィーナーという感じ、まだまだ見捨てられないそんな一頭だな、そんな感じがしますよ。はい、非常に楽しみなメンバー、まあ、総数こそ少ないんですが楽しみなメンバーでもあります。ただこうなってきますと、どういうペースになるかというのが哲夫さん、一つこうポイントになってくるのかなと思うんですが。そうですね、まあ、ある程度流れるとは思うんですけどね、期待値花気分はそういないんですけど、先手取りたい馬はなんとかいるんで、はい、そんなにスローにはならないんじゃないかなと思って。そうですね、どうでしょうか、そのモーリス、そしてリアルスティール、この位置関係としてはどうなりそうですか。そうですね、まあ、モーリスが後ろかなとは思うんですけどね。はい、はい、果たしてどういう形でモーリス、その絶対王者を他の馬が追い詰めるでしょうか。あるいはそのモーリス、大芋をくぐり抜けて絶対王者モーリスが8連勝、G1 に5連勝を飾ることになるんでしょうか。500マイルではありません。たった1マイルで全てが決まります。わずか90秒ほどの勇気が、思いが未来につながります。安田記念のファンファーレです。モーリスを倒すために他の馬にとってポジション、あるいはどういうところがポイントになっていますか。やっぱりこうポイントといいますか、まあ、僕はモーリスはやっぱり左回りっていうところでね、一つ難点とまでは言いませんけども、ちょっと手前を変えづらいっていうか、直接そういうところがあるんで、逆にこうリアルスティールとかイスラボニータっていうのは左回りがいい馬なんで、まあ、ね、はい、その辺でこう逆転の目がないかなと少し思ってるんですけど、まあ、右回りの強さが哲夫さん光ってますから、その点でモーリスどうかなというところがありますよね。はい、はい、さあ、各馬のゲートインが続いています。10番のヒエロ、内田博騎士乗り換わっています。こちらも収まりました。最後にレッドアリオン、レッドアリオンは1番枠のプラレントと兄弟。さあ、レッドアリオンもすんなりと収まります。競馬に絶対はあるか、それともありえないのか、その答えを見届けよう。安田記念スタートです。3番のロサギアンティアが後方からの競馬になりました。さあ、両伺いながら4番のリサイファが前に行きます。それをかわして6番のロボタイプがレースを引っ張っていきます。4番のリサイファが続いて、そしてコンテンドメント、コンコンバ、その外から11番リアルスティールも前に来ました。モーリスもここは前に来ます。さらにスラボニータがいて、そして10番のフィエロ、位置取りがちょっと予想とは違う展開になっています。1番のクラレット、そして7番のサトノアラジンがこの位置、12番のレッドアリオンがいて、そして2番のダノンシャーク、最高峰スタートで遅れました3番のロサギランディアという体勢。ただそれほど縦長にはなっていません。さあ、6番のロボタイプ、この馬がレースを引っ張ります。そしてモーリスは早くも2番手、リアルスティールの前という位
1になりました。さあ、まもなく前半の 800m を通過。前半の 800m は47秒、ほぼ平均ペースでレースは流れています。さあ、ロゴタイプ1マシンのリード、8番のモーリス絶対王者が2番手、リアルスティール、そして外からイスラ・ボニータがここは競りかけてきました。直線コースに向きます。先頭はロゴタイプ、先頭はロゴタイプ、そして1で2サイバー。さあ、モーリスはどこに仕掛ける。さらにリアルスティール、イスラ・ボニータ残り4秒の追加、まだ粘っている。6番のロゴタイプ、ロゴタイプが粘っている。そして2サイバー、モーリスはどうか。内からダロンシャンと言っている、ダロンシャンと言っている。外からイスラ・ボニータ。さあ、モーリスはどうか、モーリスは前に届くか。まだロゴタイプだ、まだロゴタイプだ。外からモーリスが突っ込んでいる。しかし最内を抜いて絶対王者を倒した、ロゴタイプ。これで G1 3勝目、絶対王者を倒したロゴタイプです。好スタートからそのまま押し切ってみせました。勝ちタイム1分33秒ちょうど、上がり3ハロンは33秒9、上がり4ハロンは46秒ちょうど。6歳はロゴタイプ完全復活。鉄道さん、はい、素晴らしい、これは貴重でした。そうですね、あのペース掴んでしっかり見えましたね。はい、いや、この辺りは田辺弘之氏がしっかりと考えてということになるかもしれません。2番手にモーリスを横につけて、しっかり壁作って、入れながら逃げていったと思います。そうですね、ペースも非常にこう前にも行く馬にとってはいいペースという形になりました。